エリデュは最初の移住地として宇宙港を持つ本格的な地球ミッションセンターへと発展した。火星に独自の中間ステーションを持つ採掘作業のためのミッションコントロールセンター。アヌンナキの石造りの都市と採掘場は時を経て地球上の至るところに設立された。彼らは科学、化学、天文学、数学、農業、物理学、魔法、そしてそれ以上に採掘、冶金、建築の達人であった。彼らは MES と呼ばれる非常に高度な技術装置、今日の量子コンピュータのような目的を持ったタブレット、複雑なソフトウェア、高度なデータベースを使って地球に鉱山帝国と都市を計画し実現させたのである。彼らが地球に来た時、巨大で大規模な機械と山の側面を簡単に切断して破片を残さないような石切り道具を持ってきた。彼らは大量の巨石を信じられないほどの精度で素早く簡単に切断し、加工し、移動させ、設置することができた。古代の石碑には御影岩やその他の硬い石を切断し切り出すための水晶ビームや巨大なダイヤモンド切断機などの彼らのパワーツールについて言及されている。その他の巨大な機械は膨大な量の石と土を掘削し、切断し、すくい、削り、粉砕するためにニビルから持ち込まれたものです。石の軟化剤と液体の石の型は彼らの構造物の多くで使用されました。彼らは超音波による反重力装置を持っており、巨石を持ち上げ運搬するために彼ら自身の巨大な飛行船が使われました。ニップル、バールベック、ギザ、モリア山などの宇宙港やミッションコントロール施設に使われた礎石の中には、ニビル人の金輸送船が発着する際の途方もない力と重量に耐えるために数千トンにもなるものがある。地球上のあらゆる古代の巨石建造物や複雑な石造建造物は現在その構造を説明することができないが、これらの異世界の存在によって建設されたものである。これらの聖人は高度な建築文化を持つ種族で、地球上のあらゆる古代の巨石建造物や都市の建設に関する複雑な詳細を記録していた。これらは45万年前から11500年前という時間枠の中で建設された。これらの巨大な石造物は超自然的な地球外生命体によって機能性だけでなく永遠に石に残る彼らの建築品質の証として建てられたのです。多くの先史時代の巨石にはそれらの超高層の扉や部屋があり、後に巨大なアヌンナキの子孫のために建てられたということに注目することが重要である。これらの巨大な石を動かし高い位置に到達することは彼らにとっては子供の遊びだったのだ。キリスト教、イスラム教、仏教、ヒンズー教、ユダヤ教など古代の宗教経典に書かれている物語はすべてアノーナ、アヌンナキの記述である。これらの古代の宗教的記述はそれぞれはるかに古く、より詳細なアヌンナキの設計文字の記述から完全に派生した。何世紀にもわたってこれらの記述のバージョンが今日提示されるものが本当の真実を隠すように人類のために意図的に検閲され編集された。ヘブライ語聖書はこの検閲と編集の一例である。批判的に語訳された言葉は数えきれないほどあり、原作のほとんどは一般に知られないようにされた。最も顕著な語訳はヘブライ語聖書における神 God という言葉の使用である。古代の板碑に書かれている本来の正しい言葉はエロヒーム ELOHIM で、これは一人の神ではなく複数の神を意味します。原点を改変し難読化する巧妙な計画は以下の聖句が示すように明らかにあまり考慮されていない。さあ、我々に似せて人を作ろう。私たちとは誰のことでしょうか。また誰かが真実を2度ほど漏らしている。さあ、降りていってそこで人間の言葉を混乱させよう。
創世記の物語を含む石碑の原文は誤訳がなく、全ての詳細が記入されていることを除けば正確な物語を語っているのです。これらの複数のいわゆる神々はアンノナ王朝であり、具体的には父アヌとその2人の息子エンキとエンリルである。聖書のいくつかの箇所で神という言葉はこれらの存在の一人または複数を指し、場合によっては彼らの直系の子供、兄弟、配偶者をも指す。古代シュメールの石板の翻訳を読めば、誰でもエンリル兄弟が人類のことを少しも気にかけていなかったと結論づけるだろう。彼は支配的な支配者で、父親のアヌと同様に人類に対して犯罪を犯した。エンリルは聖書に登場する神で、こう言った。女、子供も含めて町の者を皆殺しにせよと言った神である。彼はこう言った。私は人間を創造したことを後悔している。大洪水で全員死なせて地上から消し去りなさいと言った人です。などと人格を裏切るようなことを言うこともある。私は嫉妬深く怒りっぽい神である。一方、エンキには別の精神があり、人類に対して慈悲深く思いやりがあった。ヘブライ語聖書で神が怒ったり嫉妬したりするのを聞いたり読んだりすると、それはエンリルかその父である。神が愛情深く慈愛に満ちているときは常にエンキである。ヘブライ語聖書の中の神が同じ口で言うのもこのためである。私はこの宇宙の何よりもあなたを愛している。しかし次の瞬間には、もしお前が失敗したら私はお前を永遠に焼き尽くし拷問してやると言っている。このように正真正銘の原作を正しい内容を省略して誤訳したものは決して論理的な意味を持たず、これ以上誰の役にも立たないのです。繰り返すが、エロヒム、アヌンナキは複数の神であり、聖書の中で一つの神という間違ったラベルの下に異なる人格を持つ神々が活動しているのである。人間の創造に関する物語も重要な分野であり、誤訳や検閲された聖書の文章が深刻な問題を引き起こしているのです。これに現代のダーウィニズムの概念と世界に提示された古代史の歪曲版が加われば、地球上の生物は自分がどこから来て誰であるかを理解することはできないだろう。10万年近く地球の金を採掘してきた宇宙人の意義、労働者はその重労働に疲れ、当局に文句を言い始めた。ニビル人の最高評議会はこの問題を議論し、働く人間の創造に同意し、その仕事をエンキ、その日ヌムナ、エンキの息子ニンガジッタに委ねた。彼らは皆優れた遺伝学者であった。エンキは当時地球を徘徊していた猿のような生物の DNA とアヌンナキの DNA を融合させて、この原始的な労働者を作り出したのである。人間を作る唯一の成功例は、文字通り地上の生き物の DNA と地球の粘土の中にしかない生命力のある鉱物を結合させる必要があったため成功したのです。エロヒムは地球上のエデンの楽園に最初の人間を創造し、彼をアダムと名付けた。そのすぐ後にアダムのあばら骨の一つの DNA 骨髄からイブ・ティアマトが創造されたと書かれています。これらの地上人は後に生殖の遺伝子能力を与えられたので、より多くの労働者が自動的に生み出されるようになった。シリアの創造者たちの目的は、道具を使いこなし、簡単にコントロールでき、命令に従うことができる、かろうじて知能を持った労働者を開発することだった。最初に創造された地球人類では、創造主は DNA の2本目より上の遺伝子を休眠させた。人間の創造の一般的な目的は、神々のための召使いと労働者であったが、古代のタブレットには、エンキがその人間の創造物と愛情深い感情的な絆を持っていたことが書かれている。彼は彼らを自分の血のつながった子供と呼び、そのように世話をしたのです。
地球上に人類が誕生してからも、延期が家族の無関心から彼らを守るために世話をする出来事が何度もあった。延期は人間を作るときに余分な神の輝きを与えて、やがて自分たちが神であることを自覚させるようにした。その後、この人類創造物語の中で、延期は兄と家族に隠れて、エデンの楽園にいる人間にアヌンナキの知識の木の遺伝子の実と工事意識の神の先行を与えた。アヌンナキが人間を創造するプロセスを開始したとき、彼らは何が起こるか全く知りませんでした。実は、彼らは自分たちよりもはるかに偉大なものを創造したのであり、そこには真に神聖な先行が含まれていたのです。延期は、人類をアヌンナキよりも高い知能を持つまでに成長させた。それを聞いたワルの兄弟エンリルは言った。見ろ、人間は我々の仲間になった。善悪を知り、手を伸ばして命の木から果実を取り、食べ、永遠に生きることができる。エンリルは最初の2人の人間をアヌンナキパラダイスエデンから追放し、一般的に人間の不死の遺伝子は休眠したままでした。しかし、延期は再び極端な行動に出て、人間の創造物の一人に長寿の木の遺伝子のみを与え、この長寿の遺伝子はある人間の子供に受け継がれることになったのです。この延期の行為と意義、神の子と地球の女性との交配が相まって、地獄のような巨人の子供が生まれ、これが初期の地球人類の終わりの始まりとなったのである。